用が済んだらもういらんちゅうわけか。普通やないでこいつら。リー、その子を見とれ。こいつらには今まで散々世話になっとるんや。マコト、こっちや。行くで。中国人同士の絆より金か。わしは確かにお前にそう言うたな。せやけど死んだらせっかく手にした金使えんやろが。ダホ、リさん。リー、まだ終わっとらんで。他にも佐川の手の者が駆けつけてくるはずや。そいつはほっとけ。あんたを裏切った男やぞ。おい、どないしたんやリー。このままほっといたらこいつ死んでまう。助けるんやんか。お前、誠を連れて早ここを出ろ。わしはこいつをジャンバラへん連れていかな。後で合流する。お前は誠と一緒にほぐし会館に行け。ほぐし会館？なんでや。誠を連れながら歩いて逃げきれんやろ。車がいる。ほぐし会館の前に店の車止めとるんや。何が起きてるの、リーさん。誠、すまんが、わしは。リーのおっさんは後で合流する。お前のことは俺が守ったる。急がで、すぐに他の追手が集まってくるんや。全部私のせい。ごめんなさい、私のせいだ。ごめんなさい。泣くことあらへんがな。お前は何も悪ない。誠を頼むで。分かったる。行くで。お前ら佐川に伝えるや。俺らはこの町を出るで。何した、早うかかってきたらどうや。俺を止めてみろや。怪我ないか。大丈夫。あなたは平気や。おい、リーさん。無事やったか。早かったな。あの闇医者は大丈夫や。仲間が見とる。それより車や。まだ追手が来るかもしれんのやろ。うん、車はあれや。ちょう待っとれ。こっちや。ひどいよ。なんで俺に嘘ついちゃうの。悲しいじゃん。
俺にこんなことさせんなよ。今度は俺もちゃんと約束守るつもりだったのによ、うん、女殺したら島野んとこに戻してやるって約束したもんな。なのになんでこんな真似すんの。嘘つかれたらお前のこと助けてやれないよ。もう殺すしかなくなっちゃったよ。でもいいよな、二人一緒に殺してあげるから。なんだこれ。